い、こちらで。この紺色とこちらですね。あとこの黄色とか。これもこんな感じ。はい。うお、アジサイ。これにしますか。参加が部屋はないんだね。大広間があるだけだ。うん、ね、1階が7室でしょ。1階7室で2階が6室ね。部屋ちょっと微妙に大きさ違うよ。2階なんですね。これから1階の方に下がりますので、ね、1階と2階。じゃあ地下1階みたい。向こうにございますコーヒーマシンとか24時間フリーでいつでもアイスコーヒーもできますので、うんうん、はい、ポップもできますね。はい、でこちらエレベーターにて下がります。あ、下がるんだ。はい、ここがもうすでに2階なんですね。2階なのね、はい、ここ2階なんだって。はい、じゃあどうぞ。豪華だ、豪華。はい、豪華だね。では1階に参ります。こちら G を押していただきますと1階に下がりまして、L をなさいますとラウンジで2階に上がってまいります。3階がまた3階はね、また宴会場です。あ、出るじゃん。はい、どうぞ。こちら手前の部屋ですね。この部屋ね、松髄の里だね。うん、じゃあ早速入ってみます。入ってみよう。はい、これ玄関ですね。このカードキーで開けてください。カードキーね。カードキー、はい、ね、宿泊者全員もらって、うん、全員分ね、はい、5枚もらいましたね。はい、玄関ね。玄関結構広いね。うん、広いね、はい、すごく。こんな感じ。サンダルというかスリッパ、ね、何人まで泊まれるんだっけ、ここ。ここは6人かな。6人、うん、大きい、玄関も大きいし。まず入って右から、右ちょっと開いちゃってるけど、こっちがトイレが、トイレだね。トイレが広い、広いトイレです ね、うん、まあ、普通のトイレ普通のトイレ。ウォシュレットもちろんついてるね。ウォシュレット大事ね。ウォシュレット大事だね、はい、多分ね。はい、その隣の扉、はい、隣なんとなんとなんと、もう一つトイレこっちのトイレ2つついて、あ、こっちは開いたよ。開いた、自動で開いた。あ、こっちは自動で開くトイレ。はあ、2つトイレついてるんだね。すごい、かぶるかもしれない。うん、じゃあ部屋行こうか、うん、リビングですかね。リビング、こっちがメインの部屋だね、これね。すっごい広い。何畳ぐらいあるんだろうな。これはね、1,2,3,4、まあ広いね、広い、うん、15、いや確かにあっちまで入れると20ぐらいあるね、うん、なるほどなるほど、全部入れると20ぐらい、ね、そうだね。でちょっと奥に進んでって、おお、なるほど。こんな感じ。角部屋みたいなんで、うん、ちょっとなんかこう、うん、なんか庭園なのか、まあ、場所によってはこういう庭園みたいな感じかな。あんまり、まあ、景色いいってことはない、ね。隣のこの竹が見えるところが露天風呂。露天風呂だね。ね、うん、部屋付きの露天風呂ね。温泉の露天風呂。こちらにですね、はい、まあ、男女兼用の浴衣、うん、M、L、2L とございます。はい、あと陣羽織を羽織られますと、左側に内ポケットがございますので、まあ、スマホだとか鍵とか入れられます、うん、であとこちらはね、先ほど言ったデッキなどがあるので、はい、お好きなものお持ちください。でこの下には金庫がございまして、はい、お好きな番号4桁で6、うん、また同じ番号で C のクリアなさってくださいませ、はい、そのことをご用事ございます場合はぜひ8番でお願いいたします。はい、普通にお茶のセットとかあって、金つばと唐辛子の、これなんだろう、うん、唐辛子の梅茶、あ、茶、お茶ね、唐辛子味の梅茶、梅茶、梅茶、まあ、この
ビス、ここはちょっとおしゃれな感じかな。でこちらはですね、お部屋用のコーヒーマシンなんです、で最初丸々お水1本入れてくださいませ、でこれでお二人分しか取れませんので、開けていただいて、これ2パット入れなので必ず2枚一緒に重ねて入れてください。1枚ではちょっと味も香りも出ませんのでね。はい、はい、こちらからカップご用意のお飲みください、なるほど、わかりました、はい、でこの中はこちらはね氷水です、でまた冷蔵庫の中にございますお水5本のみサービスでございます。あ、5本、はい、5本は何飲んでもいいんですか。はい、これお水のみサービスですあ、水がこれ水のみ、あ、水のみね、水のみです。わ、かりました、はい、もう飲まなければお持ち帰りもできます、はい、洗面台も2つついててできる、うん、ヘアブラシとか、これは何だろう、フェイスウォッシャー、洗顔ハンドソープトリートメントでしょ、あとは男性用のか、整髪料かね、で、あとここにドライヤーがあるね。じゃあ浴室行ってみようか。はい、はいはい、浴室ね、浴室行って、あ、もうこのカゴは大浴場に持っていくかもだね。この便利だよね。はい、浴室。は内風呂。こっちが内風呂。これは温泉じゃないよね。温泉じゃないけども、2階、あ、2階じゃない、1階か。1階と3階が客室なんだよね。そうそうそう。それで1階は全部このジェットバス。ジェットバス。3階はヒノキ風呂。ああ、そうなんだ。全部。そう言ってたよね。これがシャワールームね。でもお湯は温泉じゃない、内風呂はね。うん、内風呂はね。内風呂温泉。シャワーね。うん、昔。さあ、お風呂、外のお風呂。まあこれがメインだよね。ね、露天風呂ね。これがメインで、こっち側が源泉が出るって言ってたよね。でも、まあ。こんな感じ。源泉かけ流し。これでも外を人歩いてたら見えるかもしれないけど、まあ大丈夫かな。まあ、そもそも入ってこないんじゃない。うん、夜とかだったら大丈夫かな。うん、あ、隣もあれなんだね。うん、隣もお部屋が。隣はこっち。隣、うん、出てきた。うん。の次の間、ね。まあ、こっちもテレビがあるね。障子、これ障子はどうなってるの？ちょっと怖い感じ。あ、なんか中庭みたいな、ちっちゃい中庭。夜だとね。うん。あとはこんな感じ。まあ本当和室って感じだよね。そうだね。完全にね。僕らの部屋はここですね。随、小随の里ですね。本館と大浴場ね、こちらね。今からね、食事に行こう。うん、今から食事。これは、あれ、このまま行っていいのかな？本館と大浴場、こちら。今からお食事に行く。Thank you.
ここにカード入れないと多分通れない。
ただいま係長の方が順番にご案内に参ります。ちょっとお客さんでもあれだ。ゆずはにカクテル。ああ、なるほど。お酒だって。うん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 。どんなカクテル？マグロとタイを
はい、お疲れ様でした。タイの方は昆布締めになってましたんで、はい、はい、お疲れ様でした。生きてる。かわいそう。生きてます。牛タン、サザエすごいね。サザエ、本当？うん。お寿司ね、マグロだね。マグロ。タイだね。タイ。お、本当にびっくり。ステーキそれ、うん、すごい。カニもカニもいっぱい食べてね。そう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 。乗っけていいよ。いっぱいあるよ。ティラミスもある。なんかすごいいっぱいあるね。迷うよ。迷うね。これがジェットバス。これで結構お湯もたくさん出ますね。こっちのジェットバスは温泉じゃないんですね。沸かし湯なんですけども、ちょっと押してみます。来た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 。よし、泡が出るところに足を持っていくとなかなか気持ちが良くて、まあよくスーパー銭湯みたいなところにはまあこういう感じのはありますよね。まあでもなかなかこう一人でお風呂に入ってる時にこういうジェットバスっていうのは今まあ家庭用もあるとは思うんですけど、なかなかやっぱりないですかね。結構気持ちいいです。腰にも実は結構当たってて、足と腰と前後でジェットが出てる、バブルが出てるので、まあ腰も結構当たってます。朝の露天風呂やってきました。朝は朝でいいですね。朝風呂、
とうございます。ほうれん草のトッピングでお願いします。はい、ありがとうございます。
温かいので。温かいので。はい。はい、先生、はい、お待たせしました。